日落ちて飢饉のごとき薄雲氷河を縫い取り天地我が公職を盛んにす。この時より秋だ。うちの妹も含めどれほどの文人が戦場に身を置いてようやく名文を生み出せたか。これもまた良き出会いと言える。たまには兵発すれば校長落ちるがごとく、気を収まれば集合平らかなり。あなたたちに対してだって多少の情はあるのよ。ほとんどの時はね。好きに好き様らの問題解決は変わらず武田よりなのだな。ここ先を出せば長日落ち。敵は砂に沈み宗師未だ報い。たまには戦勝百式一足のうちにあり。あなたたちに対してだって多少の情はあるのよ。ほとんどの時はね。ここ先を落とせば長日落ち。戦勝百式一足のうちにあり。好きにさ兵発すれば校長落ちるがごとく、貴様らの問題解決は軽なり。敵は砂に沈んで宗師未だ報いず。戦殺の時流刑を持って無限を持ち無機。私の体の内部は1400度にもなんだ。戦勝百式一足のうちにあり。軽なりをなさず、い思いに。貴様らの問題解決は、か軽なりをなさず、い思いにあ。軽発すれば校長落ちるがごとく。凶悪を削除すれば、か軽なりをなさず。貴様らの問題解決は、貴様らの問題解決は、変わらず武田よりなのだが、戦勝百式、一足のうちにあり。貴様らの問題解決は変わらず武田よりなの。戦勝百式一足のうちにあり。軽発すれば校長落ちるがごとく、気を収まれば集合平らかなり。貴様らの問題解決は変わらず武田よりなのだが、戦場を書くにはハッハッさっさと片付けるぞ。矛先を落とせば長日落ち。筆を起こせば上昇起こる。なぜこの私がお前ら。万物を一元に収むるは社者楽々の境地にこそあれ。あなたたちに対してだって多少の情はあるのに、ほとんどの時は。いい加減にしなさいよ。私に戦場に積もる恨みはいつか知らん。うちの妹も含めどれほどの文人が戦場に身を置いてようやく名文を生み出せたか。これもまた生殺の木水くんぞよく行使し相譲らん。
へえ。私の体の内部は1400度にもなんだよ。あれ？私に万物を一元に収るは、シャシャ楽々の境地にこそある。言葉では伝わりにくいのよ。書いてあげる。志かなって得意満面といったところかな。